発明したね、クロちゃん。まさにエンデューロやね。お前起こせねえんじゃないぞ、素人みたいに。
しまった。スピードを殺してもうた。いけるいける。あれ結構、あ、来た来た来た。ラージャできついからな、あれ。ラージャできついからな。あそこほんま怖いやろ。怖い。これ逆じゃねこれ。いやでも矢印書いてたで、でもさっき。うん、ほらほら、あそこ右回りやん。そうや。
やべえ、エンジン切れた。オッケー、グー。
すのがほんま力入れるからじゃんこれ。この起こしとの戦いやからね、エンデューロは。その逆向きになったらほんま重たいやろこれ。さすがのクロちゃんも筋肉痛になるねこれやってたら。